あなたはあの時の。またここで会えるなんて素敵な偶然ですね。遠くの空で星々が内緒話を囁いていたから誘われてきてしまったんです。きっとあなたもそうなんじゃないかって思っていました。僕とあなたは少し似ているから、輝く星に心奪われ引きつけられてしまう人。もっとお話ししてみたいと思っていたんですよ。これが奇跡でも、もう一度巡り会えてよかったね。え、今夜は僕と真夜中まで一緒にいてくれますか？あ、急にすみません。よく言われるんです、君の考えていることがわからないって。少し急ぎすぎてしまいましたね。あ、そばにいてもいいんですか？あなたの隣で星の声を聞いていてもいい？ありがとう。あなたに感じた強さにまた救われてしまいました。周囲の人々は僕のことを星のような天才と呼ぶ。彼らは僕自身を見ていない。わがままだと頭では理解しているけれど、それはとても窮屈で寂しかった。僕だってみんなと同じように夜空を見上げているのに。そう思いながら一人歩いていた。ある夜、同じように散歩していたあの子に出会ったんです。足音が重なり目が合うと、そっと微笑みかけてくれた。愛らしくて心を優しく撫でてくれるような光。迷子のような僕は、衝撃を受けた僕は、それでも精一杯彼女に笑い返しました。多分下手でぎこちない表情だったと思うけれど、どうしても喜びを伝えたかったから。その時、二人を見守る空に星が一つ流れました。この子こそが僕の運命の人。孤独に群れた僕にそう教えてくれるかのように。晴れてよかった。祈っていた甲斐がありました。この場所はいつも美しいけれど、遮るもののない澄み渡る星空を一番に見て欲しかったから。僕の隣にいるのはあなたじゃなきゃダメなんです。あのね、今日は大事な話があります。少し怖いけれど、勇気を出してちゃんと言葉にするね。僕はあなたが好き。愛しくてたまらないんです。一筋の流れ星が暗闇を切り裂くかのように、僕の足りないピースを埋めてくれたのはあなた。知っていますか、昔からの言い伝え。星の祝福の下で運命の人に告白すると幸せに結ばれるって。僕は小さい頃からそれを信じているんです。誰よりも強く輝いて、僕は僕であり続ける。あまたの星々にあなたを永遠に愛すると誓います。この空を星座が何度巡って